どうもこんにちは、今月の収益ということですね、2020年のですね、こう4月のですね、DL 同時のですね、収益でございます。で、この動画はですね、ちょっと大人の向けのですね、こう、ちょっとアダルトな、話をしますのでですね、ちょっとそうした話がですね、こう、苦手な方はですね、この動画を閉じていただければと思います。でですね、私ですね、DL サイトとですね、こう、ファンザさんですね、DL サイトさんとファンザさんですね、ちょっとこう、大人のですね、まあ、ちょっとエッチなですね、イラストですね、イラストというかですね、まあ、同人をですね、販売してるわけですけれどもですね、で、3月から始めてですね、こう、3月、4月と、ちょっと、ちょこちょこ売ってるわけでございますけれども、その収益がですね、こちらがですね、DL サイトさんですね。DL サイトさんの方、こちらがですね、1045円でございますね。5本売れてますね。うん。で、このグラフがビョーンって伸びてるじゃないですか。これ1ヶ月のですね、こうグラフが見れるとですね、まあそういう特色があるわけでございますね。DL サイトのファンさんに、これが便利なんですよ、こう収益が。で、なんか先月のですね、収益公開しましたけれどもですね、先日に、なんか50円ぐらいだったじゃないですか。で、なんか DL サイトさんとファンさん合わせて100円ぐらいだったんですけども、こう、結構伸びましたね。1000円って。DL サイト。で、ファンザさんの方がですね、979円ですね。うん。こちらも5本売れてますね。こう、グラフがビヨーンって伸びてますけれども。うん。このグラフもですね、こう、見ようによってはちょっとこう、セクシーなグラフに見えるかなと思うんですけど、それは別にですね、意図してるところではないと思います。うん。サイトさんの方が。だからこう、だから物でもですね、こう、一つのものでもですね、こう、なんか見ようによっては、ちょっとこう、まあ、エッチな感じにこう見えてくるみたいな、まあ、そういうところからですね、こう、なんか作品作りのヒントみたいなのも得られるかなと思いますね。うん。例えばですね、こう、後ろにですね、こう、森がございますけれども、まあ私も森なんですけれども、その、うちの森がありますけれどもですね、まあその女の子はですね、こう森の中にこう迷い込んでですね、こうなんかいろいろな展開に巻き込まれていくみたいな、うん。それなんかこう、いわゆる女性向けのですね、まあ、エッチな同人誌だったなんかこう、かっこいい狩人のですね、優しい、男の子に出会ってみたいな、こうなんか、イチャイチャしちゃうみたいな、そんなですね、こう、ストーリーがあったりとかするかなと思います。それ、まあ、例えば、いわゆる男性向けだったらですね、こう、まあ、女の子はですね、こう、ちょっとこう、まあ、エッチなキノコを見つけてですね、ちょっと、まあ、いろいろ遊んじゃうみたいなですね、まあ、そんなような展開とかも考えられるかなと思います。だから、こう、一つの物事であってもですね、こう、それをですね、エロい展開にこう、持っていくみたいな、まあ、そういうところからですね、こう、なんか DL 同人をですね、作る、こう、ヒントが生まれてくるのかなというふうに思いますね。一つもですね、こう、スマホであってもですね、なんかこう、エッチなアプリとか、こう、流行ってるじゃないですか、今、こう、AV とかなんかこう、いろいろ同人とかでこう、エッチなアプリを手に入れて、こう、こういう展開に巻き込まれていっちゃうみたいな。そこでなんかこう、女の子向けのものだったらこうしてみようとかですか、男の子向けだったらこうしてみようとか、こう、まあ、いろいろ考えられるかなと思いますね。うん。一つの物事とかが、こう、いろんな展開がですね、こう考えられていくのかなというふうにこう思っているわけでございます。まあ、でですね、この DL サイトさんとかファンザさんというのはですね、こう、まあ、商品をですね、こう置いておけば売れるわけですよね。その作品をですね、こう作って置いとけば売れるみたいな。うん。まあ、そういう部分はですね、こうあるかなというふうに思います。で、まあ、一回ですね、こう作品をですね、こう仕上げてですね、こう作ってしまえばですね、それがですね、こう毎月毎月ちょっとずつ売れて、まあ、もちろんですね、もう適当なものじゃダメだと思うんですけど、割とこう同人誌っていうとですね、なんかこう、素人でも許されるみたいな、うん。まあ、でもただ、まあ、素人とですね、こうプロのこう差っていうのがですね、こう最近はなくなってきているかなというふうには、まあ、そういうふうにはですね、こう思うわけですけれどもですね。例えば、一昔前でしたら、こう、重鎮みたいな人たちがいてですね、それと、その他、大勢の、
アマチュアみたいな、こう分かれてたと思うんですけど、今は、全くそんなことはないというか、まあそんなこともないと思うんですけれども、こう、素人であってもですね、こう、無名の人であっても、まあ良い作品をですね、こう一つ仕上げれば、それがこう、どんどん売れていくみたいな、そういうですね、こう、環境があるかなと思いますね。で、なおかつですね、こう、まあ出版社さんとかですね、こう、まあそうしたところにこう、頼るといいますかですね、そういう、こう、賞に応募したいとか、まあそういう方もいらっしゃるかなと思うんですけれども、そうせずともですね、個人の力でですね、こう良い作品を作ってですね、こう上げていけばですね、ちょこちょこ売れていく。あるいはですね、このまあちまちまこう作品を上げていけばですね、その作品に対してですね、ファンがこう自然とこうついていくというか、ですね、まあ、そういう側面があるかなと思いますね。だからですね、こうよく個人の時代とかいうふうに言われますけれどもですね、個人がですね、こう作品を作ってですね、こうファンを集めていくっていう、こう小さくもできるみたいな。というところがですね、こう、同時のですね、こう、良い点。そして、こう、今の時代のですね、有益な、まあ、素人がですね、こう、創作活動していく上で、こう、有利なですね、点かなというふうに思います。一昔前でしたら、その、なんか、書籍とか、その、なんかこう、エッチな漫画とか、こう、出版するのになんかこう、出版社にですね、賞にまず応募して、こう、賞でですね、こう、なんとか賞を取ってですね、連載を始めてとか、こう、そうしないといけなかったですけども、今はですね、こう、自分がですね、こう、書いてですね、簡単にこう、それをですね、こう、アップロードして、こう、販売することができるって、まあ、そういう時代かなと思いますね。で、もちろんですね、その、DL サイトさんとか、こう、ファンザさんのですね、こう、まあ、倫理的な側面というのがございまして、これも良い点でもあるんですけれども、こうきちっとですね、こう作品を精査してくださるっていうところなんですね。その、例えばこう、あまりにも暴力的な表現だったりとかですね、まあそういうものがないようにとかですね、あるいはまあ刑法175条、わいせつ物頒布罪と言いましてですね、日本はですね、この、例えばこう、男の子とか女の子の大事なところがですね、こうそのまま見えてしまっているとですね、ダメというですね、法律に、反するというですね、決まりがありますけれどもですね、そうした部分をこう見て、まあ、モザイクがですね、こう、薄いとかですね、薄くないとかですね、こう、いろいろ、まあ、その、しかもサイトによってもですね、ちょっとずつこう、基準っていうのも違うわけですよね。例えばこう、100ピクセル、のうち、100分の1、1ピクセルぐらいのですね、モザイクのですね、こう、埋め方をするべきっていう、こう、サイトがあったりとか、違うサイトがあったりとか、まあ、その辺はですね、ちょっと基準はですね、やはりそのサイトさんとかですね、こう、によってこう、違うかな、ちょっとずつか違うかなというふうに思うんですけれどもですね。そんなところもですね、モザイクもついてるかなとかですね、まあ、自分のですね、こう、サイト、運営してですね、こう、販売サイトに、その作品がですね、見合うかどうかっていうのも、そういう、手もですね、こう判断してくださったりしますのでですね、試しに申請してみるっていうのもいいかと思います。この、俺の作ったモザイクちょっと薄いのかなとかね、ま、いろいろこう心配されてらっしゃる方もいると思うんですけれども、かなとかですね、この表現大丈夫なのかなとか、こう、この単語、キーワードって使っても大丈夫なのかなみたいな、そういうちょっと心配とかもあるかなという思うんですけれども、初めのうちは、そういうところもですね、こうちょっと見てくださったりするのでですね、運営サイトさんの方で、試しに申請してみるっていうのもいいことかなと思いますね。あとはですね、一つですね、いい点、なんですけれどもですね、例えばファンザさんとか DL サイトさんとかですね、申請する際のですね、こう、予備欄というか、コメント欄というかですね、申請を審査する方に宛てたメッセージ欄みたいなものがあるんですね。そこにですね、いろいろメッセージを書き込むことができるわけでございます。だから、そういうところにですね、自分がちょっと、すみません。気になった点を、記載して送ってもいいかもしれないです。だから、例えば、これこれこういう言葉を使ってるんですけれども、問題ないでしょうかみたいな、そういうですね、こう、コメントを書いてみてもいいかなというふうに思います。で、なんか私もですね、その、申請した時にですね、これこれこうだけれども大丈夫ですかみたいなですね、そういう、返答もですね、こういただいたりもするんです。それぐらい、丁寧に、してくださってるですね、こう、有料サイトさんだと思いますのでですね。ファンザさんとか DL サイトさん。まあ、そういう倫理的な部分もあるかなと思いますのでですね。そこはですね、躊躇せずになんかこう、お問い合わせとかですね、こう、疑問点とかあれば、まあ、そういうコメント欄とかにですね、こう、記載してもいいのかなというふうに思います。まあ、もちろんですね、まあ、工数というかですね、会社さんですので、人がですね、働かれて、従業員さんの方がですね、いらっしゃると思いますのでですね、こう、あまり、ご負担が、
かけるようなですね、ことはない。こちらでもですね、できることはですね、やって、行ってもいいかなと思いますね。例えばなんかこう、差分って言って、こう、いろんな絵をですね、こう、同じ構図でですね、つけたりしますけれども、例えばセリフは全部同じなので、1枚見れば構いませんみたいな、そういう審査、すいません。審査する方にが、楽をできるようなですね、コメントを、例えばですけれども、今思いついたので、できる範囲は、してもいいのかなというふうな気はいたしました。ということでですね、今回はですね、DL サイトさんとですね、こう、ファンザさんのですね、お話をさせていただきました。ということで、こちらの動画は以上です。失礼します。